皆さんこんにちは。バーチャル YouTuber をしているメイドのリコです。皆さんは2番煎じやパクリの作品ってどう思いますか？私としては2番煎じ、複数番煎じだろうと、オリジナリティがあれば気にしないのです。パクリは問題外ですけれど、今回ご紹介するのは2番煎じ、というかもはやパクリでしょ。と思って怒りよりも笑いが出てしまった作品です。早速、タイトルはこちらです。一人だけレベルアップします。です。作者は、新筆様です。私のレビュー動画をご覧になっている方は、どこか聞いたことのある名前かと思います。そう、俺だけレベルアップな件、です。パクリと言わざるを得ないほど似ています。笑っちゃうくらい設定が似てて、よくこんなのを恥ずかしげもなく出せたなぁと思うくらいです。令和の月夜類かな？どちらの作品も韓国初なので、日本人で例えるのは変な感じですけれどね。初めて知ったのですが、俺だけもこの作品も韓国初なんですね。日本版に少し改変しているって感じなのでしょうか？人物名とか地名とか、外国の作品も日本版に変更してどんどん入ってくるようになってくるのかしら。知らなければ、普通に日本で書かれた作品だと思ってしまいますね。それで良いのか悪いのかわかりませんけれど。そして、韓国でもナロー系作品みたいなことが起こっているってことなんでしょうね。この作品を見るに、何かのジャンルが流行ったらそれに追従して、もうただのお湯だよっていうくらい煎じられてしまう現象が、信じたくないですが、本当にいるんでしょうか？パクリをする作者って、いましたね、ここに。どれくらい似ているかとか、俺だけとの比較を、あらすじを言った後に述べていきましょう。これより、ネタバレと多分な批判を含みます。嫌な方はチャンネル登録をしてからブラウザバックしてくださいね。いいですか？始めますよ。では一人だけレベルアップするあらすじはこちらです。突如、世界で多発する次元ゲートという別次元につながるゲートからモンスターに侵略される地球。通常兵器や核兵器でさえも大したダメージを与えられずに侵略を受け続けていたある日、多次元宇宙連盟という組織から来た謎の男からモンスターに対抗しうる力を与える代わりにある提案をします。それは、多次元宇宙連盟に加入するだけといういかにも怪しい条件でした。しかし、アメリカ一国のみの了承を得たことで各地で超人的な力に目覚めた覚醒者と呼ばれる人間が出現しだしました。ハンターと呼ばれるようになった覚醒者たちのおかげでなんとか危機を脱してから28年。ハンターをサポートするポーターの仕事をしている主人公、最上列。ある日突然、カビスという謎の女性が現れ、覚醒者に目覚めました。何かを経験するたびにスキルがもらえるデスマーチ方式を採用したスキルを持ったことにより、列の成長や挑戦が始まる。みたいな感じです。簡単に言うと、マイルドになった俺だけレベルアップですね。これを読むんでしたら、俺だけレベルアップを読んだ方がいいと思います。話もずっと続いていて、面白いですし、ほぼ同じ設定で内容だもん。ゲートからモンスターが現れる。突如、ハンターと呼ばれる覚醒者が出現する。覚醒者とハンターってところも全く同じって、わざととしか思えないし、モンスターに襲われた時に覚醒し、特殊なハンターとして活動し始める。俺だけの方は、死に物狂いで謎を解いて仲間を助け、死ぬギリギリのところで覚醒しましたが、こちらは何も努力せず勝手に選ばれて覚醒したという感じですし、選ばれる理由はあるのだろうと思いますが、別に何かを犠牲にしたり努力したりしたわけではないですし、ステータス表示はただウィンドウが出てくるだけの俺だけに比べ、今節丁寧に説明してくれる美人なナビゲーターというか守護者をセットにしてくれましたし、何倍も主人公に優しい設定。2番煎じだから設定が軽いですね。違う部分なんて主人公の性格と覚醒者の性質くらいじゃないでしょうか。主人公の性格は雲泥の差です。
卑屈で他者に責任転嫁し、怒りっぽい、でも強いものには下手に出る主人公です。私は正直好きじゃないです。こんな世界だから性格がひねくれてしまうのかもしれませんけれど、物語が進むにつれ、心も成長していく様子を描きたいのかもしれませんが、そこまで待ってられないです。しかし、俺だけの主人公は最初から優しいですし、かっこいいし、成長していって、クールすぎる感じになってしまったのは悲しいですけれど、スキルは何でも手に入れられるわけではなく、レベルアップしていって力が強くなっていく感じです。こちらの作品はデスマーチ方式で何かを経験するたびにスキルをもらえて、その経験を反復することによってスキルが成長するようです。もう主人公がオレツ AA するまでのお膳立てが済んでいますね。もはや買って知ったる我が家のような安心感です。よくある、自分を見下していた人間たちを見返したりするような展開があるんでしょうか。ナロー系ですしね。これがどう面白くなってくるのか、全く想像つかないですね。そして、多次元宇宙連盟という使者のおかげで覚醒者たちが生まれたわけですが、どうしてアメリカ一国の一存で連盟に加入する運びになったんでしょうか。アメリカだけが加入したという話なら、アメリカ国土の人たちだけが覚醒すると思うんですけれど、あの時代のアメリカって全世界の実権を握っているんですか。そうですか。怖いですね、アメリカ。全世界に覚醒者が出現するようになったんですから。場面としては各国首脳会談みたいな時に死者が現れるように書けばよかったのに、と思ってしまいます。なんでそんな風に書いちゃったのかなーって不思議です。話を簡略化しているのかしら。もうちょっと細かい設定を練って欲しかったですね。まだまだ始まったばかりの作品ですので、スキル取得と同様、無限の可能性が広がっているのは事実。カビスという仲間が一人いることにより、話としては結構展開しやすくはなっているはずではありますしね。ちょこっとバグ寄りな部分もあるのかもしれません。あと気になった部分としては、やたらと糸目が多いことですね。みんな普通に目を開けて生活しているんですけれど、頻繁に糸目になるんですよ。目つぶってるんですか？漫画家の特徴なのかもしれませんけれど、もやっとしました。開いている目と違って描く量が少ないから多用しているという印象を受けました。正直言って、すごい気持ち悪いんです。糸目キャラが急にカッと目を見開くのはわかるんですが、糸目キャラでもない人間が頻繁に糸目になるのって私には意味がわからないんです。作画としても設定としてもちょっとなぁという感じでした。設定が俺だけと被りに被っているので展開だけは被らないように続いてほしいですね。今回のレビューはいかがだったでしょうか？このような感じで私が思ったことをありのままにレビューしていきます。このような私にレビューしてほしい作品がありましたら、コメント欄か Twitter でご連絡ください。気に入っていただけましたらコメント、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。また次回、レビューしたい作品がありましたら、お会いいたしましょう。